ママちゃんでございます。はい、今回はですねコメントの返信を出します。いろいろ来てますのでね、お答えしていきたいと思います。はい、今回ちょっとねだいぶ長くなりますね。前編後編と分けましょうか。分けましょう、ね、まず今回はまずこちらです。はい、ブリーダーさんのね、いいブリーダーさんの探し方、これね、これはね、やっぱちょっとね、このブリーダーさんがいいよ、あれがいいよ、これがいいよっていうのは、人の価値観で言っちゃうので、これに関してはやはり自分で足を運んでお会いして、コミュニケーション取ってください。これは、この関係は。で、私もね、かなりの数の、もう何十件とこう、出向いてお会いしてお話ししてやってきました。で、その中で2件で選びましたね。東京と静岡。はい。足を運びました。で、これはね、とってもね、すごく時間がいりますんで、この方は4月に飼うって話をされてるけど、多分もう時間ないんじゃない多分間に合わないと思いますけど。ね、本当に3、4回、4件ぐらいだとね、そんなにね、わかんないんじゃないかなと思います。なんでかっていうと、やっぱりこう、で見たらもう子犬がもうわーっとこうなるわけですよ。わーってやってるわけですよ。わーって、それで、あーかわいいってすごく興奮するわけです。テンションがめちゃ上がるわけですね。でテンションが上がると、何を言うんだったっけっていうのがパーンとまず忘れますまあ、あれ何だったっけ、なんか聞くことがあったけど何だったかやってなっちゃうんでね。はい、なのでこう、まあ、場数をね、どんどんね、踏まえた方がいいです。そうすると、まあ、要はこう、どこを見なきゃいけないかっていうのも、ちょっと冷静に判断する、ように、できるようにもなるわけですね。うちはこういう家庭だから、こういうワンちゃんがいいかなっていうのがね、わかるわけです。ね。3、4回じゃちょっとね、それはまだ身につかないんですね。どこもやっぱテンションが高めになっちゃうんで。なのでね、しっかりとね、まあ結構な件数を足運んで出向いていただいてね、で、そのブリーダーさんとお話ししてね、まあ気が合うかとか、ただペットショップみたいにか購入して終わりじゃないですね。引き取って、その後、まあアフターケアがあるのかとかね、いろいろお話ししてみて、で、まあ、お付き合いがあれば、ずっとお世話になったりもします。実際、ももちゃんのブリーダーさんにはお世話ずっとなってますね。ブリーダーさんの方でご飯を作って販売してるみたいなんで、で、それで、安くね、まあ、ももちゃんを、まあ、引き取った特典じゃないですけど、特典じゃないですけど、普段より、まあ、安めの金額で、まあ、月1で、送ってもらうという方法をとって、いただいたりというね、付き合いもしてます。で、ゆずちゃんの場合は、まあそういう付き合いはないですけど、まあ、引き取ってからね、1ヶ月後ぐらいにしたら電話がかかってきまして、どうですかって。調子はどうですかって。ただ、こうですよ。ああですよ、こうですよっていろいろお話ししましたらですね、じゃあそろそろ、社会性を身につけるために集団行動をさせませんか、ね、一回ちょっと、こちらで引き取りまして、兄弟と一緒に過ごしてね、ワンちゃん同士のコミュニケーションを覚えましょうとかね、1ヶ月でいろいろね、やりましょうって言って、こう、お言葉いただいたので、お願いしますと。ね、そういうアフターケアだとかもね、やってくれたりしました。これもやっぱりね、いろいろ聞かないとわかんないです。出てこないし。ね。いろいろ聞いてください。ね。なんかこう、例えばワンちゃんやった後にアフターケアとかなんかやってますかとかね、いろいろ聞いてみてください。ね。やってるとこはやってます。はい。もちろんうちはね、いや、そういうの特にないですよ。っていうところも散々言われました。
散々言われました。ね。で、ワンちゃんに対してもいろいろ聞いてください。ね。まあ、見て可愛いだけじゃないんですね。実際、この子調子どうですかって、ね、運動この子たくさんする方ですかとかね。はい。ブリーダーさんは一緒に住んでます。その子、そのワンちゃんと。はい。だから、長所と短所っていうね、よくはっきり言えない、方だとやめた方がいいと思いますけど、まあ、パーッと答えてくれる方は信頼がちょっと高いですね、はい、この子はですねとっても運動が大好きですよって。だから運動がちょっとね苦手な飼い主さんは不向きかもしれませんねとかねそういう話ができないとお話になりません。でこの子は、まあ、気に入った子がいればこの子はどうですかねってね、おとなしいですかとかね、あとはお腹の調子とかってどうですって、生まれ持ってなんか腸が悪いっていう子もいますけどって、どうですかねって、便秘とか下痢とかどうですかとかね、はい、生活する上で、必要な情報です。なんでいろいろ突っ込んで聞いてみてくださいね、はい、こういう風に聞かないといけないことが最初の 1,2 回のね、回数だと、あー可愛いでスパーンと忘れるわけですよね。よくバラエティでねやってますね、ペット、子犬と出してきて、あーかわいい、あーかわいいですねって言って、よくね可愛さをこうアピールされる番組やってますけどね、それに見入っちゃって、質問全部バーンと飛んだりとかしますのでね、これからね一緒にね、まあ、10年以上の付き合いのワンちゃんになるわけですから、しっかりとね吟味してほしいなと思います。はい、ね、ですね、次の質問がこちらでございます。はい、ゆずちゃんはですね腹巻きしてるんですかっていう話ですけど、ゆずちゃん腹巻き、ね、してます。まあ、ゆずちゃんおねんね中なんですけど、ちょっと失礼しましょうかね。よいしょ、さあちょっとゆずちゃんおねんね中で悪いんだけど、ゆずちゃんおねんね中で悪いゆずちゃん、ちょっと悪いけどいいかね、眠いってね、眠いかちょっと眠りして、はい、ゆずちゃんはねこれ腹巻きしてます。ドキンちゃん腹巻きですね。ドキンちゃん腹巻きをしてます。いいですか、ドキンちゃん腹巻き、はい、ドキンちゃん腹巻きをして今おねんね中でございます。はい、でゆずちゃんですね、まあ、急性胃腸炎を去年やらかしてですね、治るまでにちょっとお時間かかったんですけど、まあ、お腹もちょっと冷える子なんですね。冷えちゃう。冷えやすいっていうのかな。冷えやすい子なのでね、まあ、冬の時期はこう腹巻きしてあげようということで、このドキンちゃん腹巻きを装着して、今このドキンちゃんゆずちゃんになってるわけですね。で、おねんねの最中でいい？ゆずちゃん。OK?OK? ゆずちゃん OK?OK?OK? じゃあ、その寝ててください。そういうことで、わかりました、もんちゃん。ね。はい。こういうことなんですよ。ね。はい。ただ、腹巻きをしております。ももちゃんは別に悪いことはないでしょ？あなた、あなたこそなんかさ、病気になりそうな、なんか体型してるけど、全然健康だね。ゆずちゃん運動ばーってめっちゃやるのにさ、体調壊すよね。そういう、まあ、体の体質なんですね。はい。ということでね、今回前編は以上でございます。ご参考になりましたか、もみちゃん。ね。でこのももちゃんのね、ももちゃんはですね、いいことがあると、こう、ちょっと口半開けになってね、ベロがちょっと出てるんです。わかります？これ。ね。ももちゃん、ちょっと嬉しいことがあると、こうやってね、下ベラちょっとペロって出すんですよね、これ。ね。これ皆さんわかります？これ。下ベラちょっとベって出てますよね。はい。普通はこう、ちゃんと下引っ込めてるんですけど、ももちゃんいい？で、これ、出るんですよ。ねって。ちょっと下、って出てるね。はい。ということで、今回前編は以上でございます。では続いて後編でございますね。いや、あなた反応しなくていい。ねんねんしてなさい。
よし、さあでは後編でございます。それではまた。今回の動画が参考になりましたら、ぜひね、高評価をお願いいたします。